ハリネズミケンタです。ですね、今5月31日なんですけど、5月の1週間ぐらい前ですね、ぐらいからなんとなくご飯食べる、なんかもうケンタっていうのはね、結構健康なデブみたいな、その名の通り健康なデブって書いてケンタなんだけど、ものすごく餌を食べるハリネズミなので、なんかおかしい、餌を残してるっていうこと自体で結構おかしいなって思って、でちょっとでも、まあこのね、光ハリネズ、うちは今あげてるんだけど、ふやかした光ハリネズ、むちゃくちゃ大好物なんですよ。で、ハリネズミさくらが来た時に、まあ、ちっこいハリネズミの時は、ちっこいハリネズミはこの光ハリネズをふやかしたのから始めるんだけど、それをすごい、なんかおじさんハリネズミとさくらってやつ動画であるんですけど、もう横からガツガツガツって食べちゃうぐらい食いしん坊のハリネズミだったんだけど、なんか餌を残すっていうので、おかしいなっていうので医者の予約をして、まあ、専門医に行ってまいりました。近所にあるのは、まあハリネズミも見れるけど専門ではないみたいな、医者なんですね。で、まあ左右がなくなって、いろいろなんかセカンドオピニオン、サードオピニオンぐらいな感じで、心残りがね、そこの医者に最後問い合わせて、で、もう今日はこれで終わりなんです、で、電話を切った後に最後は亡くなったって経緯があったんで、次ハリネズミが何かあった時はこちらにって、まあ単純にその町田大ビリの方にある動物病院、エクゾチックアニマルの動物病院よりもちょっと手前にあったので、ハリネズミってね、結構移動とかでストレス感じたりとかするんですよ。なのでちょっと手前だから行ってみようと思って、でケンタは初めてなんだけど行ってみました。で、そしたらものすごい混んでて、待ち時間もすごかったんだけど、先生がすごいハリネズミに慣れてて、ケンタ見た瞬間にすぐに口の病気で、ハリネズミに多く見られる口のがんですって言われて、それ動画撮ったんだけどショックすぎて、はぁって感じなんだけど、でもこうハリネズミをね、飼ってる人のためにちゃんと現実を伝えた方がいいかなと思って、サユとケンタですってやってる、ね、動物って可愛い可愛いだけでは育てられないので、その辺もしっかり伝えていこうみたいな趣旨があるから、まあこれ闘病日記とかもサユのやつも、まあさすがに最後のサユの時のは動画は出してないんですけど、闘病日記も含めて費用とかどれくらいかかるのかとか葛藤とか、結構ハリネズミ寿命が短いので、まあ4年とか、まあハリネズミってやると10年生きたハリネズミさんの YouTube が出てくるんですけれども、まあ基本的にはハリネズミって寿命が4年って言われてて、3年、今日言われたのは3年生きられる子とその3年の先5年生きられる子と別れるんですって言われて、おそらく左右はその先生に見てもらってないんですけれども、3年1ヶ月とかそれくらいだったんで、あ、3年の子だったんだなっていうので、すごくなんか、まあ時より思い出し悲しいんだけど、なんかちょっと納得することができて、あ、そうなんだって。で、糖尿病じゃないかなと思ったんですけどって、あんま内臓系の疾患じゃないかって、ハリネズミ糖尿病ないですとか言われたりとか、言われたんだけど、まあ内臓系ので左右はなくなった感じで、今回のケンタは口がっていう感じで、まあハリネズミもやっぱり人間と同じくその個々いるので、多くが
口の病気にかかりますって言われても、っていう感じなんですけれどもね、なんか左右は口の病気にはならないで、まあ内臓系の病気で、まあ、亡くなったっていう感じなんだけど、結構飼い主としてはどういうふうに育てたらよかったんだろうかとかいろいろ思うところはあるんですけれども、ね、なんか3年でっていうのを聞いてちょっと気は楽になったかなみたいな。で今日はシリンジとですね、こういうなんか動物用のなんだろうこれカニューレっていうのを、これで薬をまず薬が処方されたのでね、これ動物用のこのどうやってやるんだろう、これがねお薬なんですよ。これ成分を書いていただいたんですけど、プレドニゾロン、イサロン、トラネキサム酸、ウルソって書いてあるやつが混ざってるやつで、混ぜて4のところでって言ってたけど、どうしたらいいだろうか。難しいな。餌に混ぜてもいいですって言われたんで、とりあえず 4をまず把握するためにどれくらいの量かっていうのを、4ミリのぐらい、ちょっと多い、ちょっとメモリがあるって言われたけど、ちょっと待ってね、ケンタ。4、多い、やべ、多い、やべ。この新人の5、ちょっと多い。これくらいか。5でちょっと空気が入ってるから。これくらい。で、装着して、お口で、ケン、今日ケン偉かったんですよ。医者で口グリグリってやられても大丈夫だったんで。ケン。口痛いからこっち嫌だ。ごめんね。じゃあお薬飲もう。これ。あ、飲んだ。偉い。よし、飲んだ。偉い。ハリネズミってね、これで、まずあげました。そして、お水も飲む？飲んどく？はい。ごめん、怒んない。はい、お水。で、ミルクを作りたいと思うんですけど、ちょっと、量これくらいだったら大丈夫か。ちょっと、把握するのに、ちょっと。5ミリって言われたら、こちらをね、これ450円ぐらい、一つ。安いのか高いのか分からないけれども、どれくらい入れますかって言われて、一応3袋、これからどういう治療になるかっていうのは、まだ、明日専門的なことを聞いてからにしようと思ってるんで、まず、粉ミルクを。この子はね、いっぱい食べさせても大丈夫だって言ってたんで、じゃあまず粉ミルク単体であげてみるか。これダメだな。ちょっといろいろ失敗をしながら人間は学んでいく。頼りない飼い主だな。全てが初めての経験なの。ちょっとドロッとするくらいじゃないと、えずいちゃうとかって。今、ミルクを作っています。ケンタは、なんだろう、もう弱ってる感じではないので、体力あり余ってるけど、口が痛いから食べれないみたいな、そういう症状なので、暴れるな、ケータ。全然ドロッとならないな。ケン。もうちょっと。
もうちょっと量少なくやった方が良かったかな。なんかちょっとあのハリネズミ外産で、もしあのツッコミどころがある方はコメントで教えてください。で、逆にハリネズミを買おうとしてる方は、ハリネズミのね、私も調べたんですよ。ハリネズミがどれくらいの費用がかかるのか。でも病気のことまでとか、亡くなる前の病院がどれくらいかかるかとか、あと、まあ、火葬の費用とか、いろんなことをそこまで具体的には言ってる人とかいなかったんで、もう初めて尽くしで、とりあえず、YouTube でね、何もネタがないから、ハリネズミを買おうって、ちょうどコロナ禍だったんで、ハリネズミを買おうで始まって、メスのサイを買って、で、うちのちびすけが誕生日の時に、お誕生日プレゼント何がいいって言ったら、サイの彼氏が欲しいって言って、ケンタなんですよ。量多いなぁ。でもドロッとならないんだよなぁ。犬様ももっと飲むんでしょ、食べるんでしょ。すごい、医者代に比べたら、病院に比べたらね、このご飯。おいで。ケン。ケン。おいで。ケン。え、うんうん。ミルク美味しいらしいよ。左右も食べてたし。こっち側のね、左側が痛いね、ケンは。はい、はい、はい、ミルク。ハリネズミは難しい。もう溶けてるし、溶けてるし、キャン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 、キャンおいで。キャン。この中でやろうとするかダメなのかな。ちょっと、キャンキャン、ちょっと寝袋から出よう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 、キャン。キャン出よう。キャン出よう。出よう。出るんだ。キャン、キャンだ。キャンだ。出るんだ。出るんだ。よし。出るんだ。そして、飲むんだ。けん。けん。けん飲むんだ。けん。けん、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 けんは元気だからな。よし。けん、けん。おいしい、おいしいから、おいしいから。おいしい、おいしい。ちょっと、これはちょっと、飲みません。ので、スプーンで。あ、けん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 、おいしいんだ、これ。おいしい、おいしい。ダメだ。けんは、全く。食べようとしません。餌、こんなにいっぱいね、餌ね、食べるかって言ったら、キャンキャン、こっち来て、キャンキャン。まあ薬は重要、これ体重はね、痩せちゃダメだから、キャンキャン、こっちこっち、キャンキャンね。あ、じゃあご飯混ぜてやる。ご飯ちょっとあのミルクにしても、キャン、そっち行かない。健康なの、健康、元気だ。元気だけど、お口の病気にかかってる。あー、けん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 、ほら。あ、ダメだな。けん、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 ダメだ。ミルクで飲ますしかないな。よし、けん。よし。私とね、ケンタのね、戦い。よし、けん。結構、ね、動画残ってるんで、よかったら見てみてください。おい、食べるよ。お前はいっぱい食べれるはずだ。よし、飲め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 。口ね、腫れてるの分かりますか？私はまだ正直見た目ぐらいですが、分かんないんだけど、ハリネズミさんの口の中の病気はすごく多いらしいので。はい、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 もうちょっと飲もう。もうちょっと飲もう。はい、けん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 。
ぱりちょっとここの辺腫れてるかな。もう一回、ちょ待てけんいじめてるわけじゃないんだ。ちょっと腫れてるかなって言われたら、あ、そうなのかなと思ったんだけど、最初私は虫歯かと思ったんだよね。あと歯が折れたとか、ググっていただければハリネズミに多い病気ということで、まあ、これは育て方がどうのとかじゃなくて遺伝子レベルの問題だということで、だいたい3歳ぐらいでこうやってハリネズミさんが、まあ、弱って亡くなるとか、お口の病気になるとか、そういう感じになるそうです。結構ね、ケンタとサユと動画いっぱい撮ってる中で、分かった中で虐待だのなんだのワイの言われたりとかしましたけど、結構愛情持って飼ってますよっていう。でハリネズミが病気になると、まずね、費用の面よりも先に見てくださる医者がなかなかなくて、犬とか猫とかはまだ動物病院、大半の動物病院犬猫は専門なんですけど、なかなかエキゾチックアニマルとか、これでハリネズミとかウサギさんとかだと結構病院がねないんですよ。でこの子はアニコム保険3割のものに入っておりまして、ケンタさんうちこれペットの小島で、大丈夫、ね、ちょっと口腫れてるの分かりますか。これももう本当に1ヶ月1週間で結構むくって腫れてるんで、早いです、進行が早いですって言われたの。ここもう見た瞬間にすぐ、いやだからもう天才だなって思って、症例みたいなやつとかも見せていただいて、はい、まあでもね、ミルクこれくらい、でもあんまりあげるのもかわいそうだからですね、はい、飲めよし。体重はね 600g、 まあ普段 30g ぐらい減ったかなっていうぐらいですかね。あともう一回ぐらい飲んでほら欲しいかな。でここにハリマンマということで、ミルクマンマを用意して食べてくれればいいんだけど、あーちょっとケンタはね、サユとサクラに噛まれたりとかして、ものすごいなんか、あと一本飲もうぜ、うんこ、ごめん、ちょっとうんこ串刺しにしたらやべえぜ、うんこ、はい、ハリネズミってストレスが溜まってる時のうんこって緑色のうんこするんですよ。頑張った。最後までよく頑張った。ね。うん、おいしかった。おいしかった。で、あとはご飯ちゃんと食べてね。ちょ、うんこここについてるの取ろうよ、まず。あ、うんこ。オスは、ここに立派なおシンボルがありまして、ボタンみたいになってるのがね、オスなんです。ちょっと、ケンタのここの顎が腫れてるの分かりますか？ここがここ。お口が痛いんです。
結構カブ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 ってやってて、今カリカリの硬いのが食べれないので、これをあの緩和ケアにするか、緩和にするか、治療するか、まあいろいろちょっとツイートしただけでも、あの経験のある方がね結構、はいはい、ちょっと行こうか行こうか、経験のある方がお返事くださったんですけれども、やっぱり3歳過ぎてからおぼの病気になって治療をしましたと、手術された方からのメッセージもいただいたし、手術してがんを取ったんだけど、お口のがんの、あの腫瘍を取り除いたんだけど、その後再発したっていう方もいらっしゃったし、いろいろ病院のね、まあうちは関東なんで、そういう情報の共有とかものすごいありがたいですよ。先輩の、諸先輩方のアドバイス、ご意見とかですね、すごいありがたくて、あの病院のこととかも、教えてもらったりとか、まあちょっと明日は高度医療、動物のエキゾチックアニマルの高度医療の病院で先生に費用とかどれくらいって、もうあのキリがあって、まあ人間と同じですねって、その辺そうだよね、人間も、うん、縁あってさ、うちの子でいてくれたんだったら一番最善の方法をちょっと考えてあげたいなって思ったりとかしてます。ただハリネズミの場合の、ハリネズミは寿命がね、そんなに長くないんです。3年、まあこの先5年生きられる子っていう言い方をされたんだけど、今ケンタは1月15日までなので、今5月31日だったら3歳4ヶ月なわけですよ。3歳4ヶ月スタート2年もう切ってるわけじゃないですか。じゃあそうやって手術とか、手術は意外とリスクがあって、麻酔して、まあ、小動物なんで麻酔で亡くなっちゃうとか、まあ、治療とかもハリネズミは特に触診とかこう見せてくれるっていうのでも結構固まってカチカチになってイカグリみたいになっちゃったら、もうそれで採血とかもできないとかっていう状態なんですね。うちの左右はすごい慣れてるから、先生のね、点滴してる動画もあるんですけれども、動画されてる時も泣かずに針立てずにいい子だったですけど、ケンタどうかなと思って、ケンタも意外と先生の口を見る時に綿棒で口をガーって開けられたんだけど、まあ受診ができる感じでした。多分さくらはね、あの子はねカチカチのイガグリになるから先生の診察結構厳しいと思います。はい、その辺、飼い主さんにしか慣れてないところがあったりとかしてね、ストレスがかかったりとか、まあちっちゃいんでね、うん、それはもちろんさ、救えるんだったらどんなことでもしてあげたいとは思うんだけど、それに対するリスク、手術するんだったら麻酔、その麻酔のリスク、人間と違うんで、その辺と、あと出血が起きて亡くなっちゃったりとか、いろんななんかことを聞いて、手術をするのか、放射線治療をするのか、あと抗がん剤治療とかっていう選択肢もあるっていうのを、まあ、先生には聞いたので、まあ、専門の先生がどういう提案をするのか、ちょっとまだ分かんないんですけれども、まあ、いろいろ見解を聞いて、あとは先輩方の意見、ツイッターの先輩のね、意見はね、ものすごく参考になりますよ、針貝さんの方。だから私もこの経験は、まあ、これからハリネズミを飼いますよの人に惜しみなく伝えていけたらなと思って、だからだったら、できることはなるべくして、どうでしたよとか費用がどうだったとかっていうのも伝えたいなって思いました。最後のハリネズミの、左右の時はもう結構検査とかも、もう結構体力もすごいなかったんだけど、飼い主さんがどうしたいのかっていうのに結構寄り添ってくれたんで、血液検査もやってもらったし、でもその血液検査することで左右のここから血を抜くわけでしょ、あの子痛い思いしたのにとか、すごい考えると
良かったのかどうかっていうのは分かんないんだけど、いまだに、でも生き物なんで、その、まあ、日本人っていうか、人間は100歳までとか言われてるけど、まあ、人間も人間で、がんになって早くに亡くなる方もいるし、動物はもっと法律とかも整備されてないから、こうやって思う飼い主に会えるかどうかっていうところも含めて、え、きちんと飼うんだったら最後まで面倒を見てあげる、そういう費用とかも、病院に行く費用とか、あとはそのお別れする時の費用とかもきちんと把握するべきだなと思って、はい、かわいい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 、流行ってるから飼いたいっていう、で道具がいくらだとか、そうじゃなくて、その先の、まあ3年後は、ハリネズミさんはね、3年後で結構もう高齢って言われる感じになるので、病気がお口の病気になったり内臓系の病気になったりとかで、ね、お医者さんにかかることがありますと。保険に入っていたら3割、私兄子分の3割保険なので、3割の保険だと、満額の10割負担よりも3割分は保険会社が負担してくださいますよっていう感じ。でも保険料が、ハリネズミは1年間で3割負担の保険で2万5千円ぐらい。で、病院にかかるって言ったら、その怪我でね、オスとメスと、単独飼育の場合は、その単独で怪我することってなかなかないんですけれども、ケンタの場合は意外と、こうあれまったりとかするときに、ケンタとか言って剥がすときに爪が剥がれたとか、で出血したりとか、で抗生剤を飲んだりとか、あと鼻がかびたりとか、まあ、いろいろこう、ハリネズミだと、埃のね、ある角の隅の方とかで、初めて飼ったもんだから、カビの方に行って、鼻がちょっとカピカピしてますとかっていう薬とか飲んだりとかっていうので、何回か医者にかかってて、で、メスのハリネズミサクラとか、左右とかに噛まれて、外傷を負って傷みたいな感じの、まあ傷とかね、鼻に粉々してるとか、まあ、爪がとかっていうのだったら抗生剤とかぐらいなので、まあちょっと小動物も見れますよ系の動物病院で対応できるんですけど、こうお口の病気ですとか、あとは内臓系の病気ですとかってなってくると、より専門的なのが必要になってて、で、左右の場合は、まあ、治療、内科治療的な専門のことはできる、エキゾチックアニマルのところに行きましたけれども、健太の場合は、これ外科的な、治療が必要なので、設備が必要になってくるんですね。そうすると CT 撮ったりとか、レントゲンとか、あとはその、手術の設備と、あと放射線治療とかの設備のと整った医者に行かなければならないという、そういう感じです。なので、まあちょっと行ってみた感想とか、もう最後の砦って言われました、そこのお医者さんがね。まあ、いろいろ高度医療もやってるお医者さん調べれば、出てくると思いますけれども、私は初めて、健太がそういうお口の病気のハリネズミ初めてなので、どうしたらいいですかということで先生に聞いて、紹介していただいて、まあ、紹介状を書いてくださるのか、それとも、まあ、初診で見てもらってでもいいですと言われたんですけれども、今日処方されて今飲んだ薬、こちらですね、こちらは持って見てもらおうかなと思っております。ということで、何かハリネズミに対して私が分かる範囲であればお答えしますし、病院とかのね、含めて全く分からない人とかに、私は本当に分からなかったんで、最後が亡くなった時も、亡くなってからどうしたらいいのかとか、そういうことも全然分かってなかったんで、いろいろ教えていただいてありがたいなと思ったものですから、自分で私のを見てどうしたらいいのかって思う人には、教えてあげたいと思います。で、こちらがですね、ミルク入り、ハリネズミフード。ハリネズミはね、こうやって出したからって言って、うずらみたいにガツガツこれで食べるわけじゃないんで、真っ暗な、いつもの自分の家の中に入って、これにちょっとコーティング、好きなものをコーティングしようかなと思ってて、好きなものっていうのは、プロテインエナジーバイトっていうチューブのやつ。あれなんか好きなんですよ、ケンタ。あとは、ハリチュールっていう、なんかチュール、
チキンピューレっていうやつがあるんで、それを表面にこうボーってやっとくと、それ目当てに舐めたい食べたいカチカチカチって感じなので、少しでも体力を落とさないように、うん、あのまあ口から蛍光で、こちらのミルクを投与するのことと、自分からも食べてもらうところにも水ミルクを混ぜ込んで、ちょっとカロリー多めで、今までのケンタとはね考えられない餌の量を減らさなきゃいけないとかしてたぐらいなんでね、肥満のハリネズミなんですよ。600だからまだ肥満なんです。ハリネズミの400ぐらいが適正体重なので、まあでもそれくらい体重があるってことは体力があるっていうことなので、まあ多少食べられなくて痩せたとしても、まあちっちゃい子全く食べれなくてガリガリの子よりも体力、基本的な基礎体力みたいなのあるんじゃないかなとポジティブに捉えてですね、治療病院に行きたいと思います。ということで、何かでも役に立てればと思いました。ご視聴ありがとうございました。